通っていきます。尾崎踏切は甲府市の北と南を結ぶ便利な交通の大動脈として、1日の平均通行量は61,521人、車両12,288台を数え、昭和の3代を通じて市民に親しまれてきました。
鉄道の最盛期を過ぎたとはいえ、一日の通過列車は現在でも上り下り合わせて185本を数えどに、やがて野崎踏切も姿を消すことになります。